こんにちは、こんばんは、サリノです。今日はこちら秋葉原ベイホテルに泊まってきた時の動画を一緒に見ていきたいと思います。こちらの秋葉原ベイホテルは女性限定のカプセルホテルです。値段はそこまで変動ないみたいで、私が泊まった時は1泊税込み3100円でした。ということで早速チェックインをしていきましょう。チェックインの時間は4時から翌朝の1時まで、チェックアウトは翌朝の10時です。チェックインを済ませたら今回私が泊まる2階へ早速行ってみましょう。チェックインの時に受付でバーコードのついた腕輪をもらえるので、2階に着いたらドアの前でそちらをタッチして入っていきます。でさ、見てほしいんですけど、めっちゃピンクくないですか？すごいよね。なんかさ、いや、まあ女性専用、まあわかるんだけど、めっちゃピンクくない？この横がね、全面鏡なのは嬉しいなと思いました。次の日のね、朝皆さんここで身支度整えてていいですよね、でっかい鏡って。では宿泊スペースに入っていきましょう。こちらですこちらもそう、白とピンク電気をつけて見ていきましょう。ベッド部分が電気をつけるとこんな感じです。なんかさ、さっきまでのピンクと白の世界とはまた全然雰囲気が変わりますよね。中はすごいブラウンというかほぼほぼ白で統一されてて、すごい清潔感あるなと思いました。中にはハンガーと、あとちょっとした棚、あとなんか小さいバッグとかだったらかけれるような部分もありますし、アラームと換気扇がついてました。あとルームライトもね、結構つまみですごく細かく調節できるので、このベッド内のスペースすごく機能的だなっていう印象でした。でこのベッドが奥まで続いててこんな雰囲気になってました。次がシャワールームです。またこちらのピンクと白の世界観に戻ります他のカプセルホテルより個数が多い印象ですね。あと中はしっかりアメニティも揃っていて、メイク落としとか、あと洗顔料があるのが印象的でした。結構他のカプセルホテルだとシャンプーとコンディショナーとボディーソープぐらいだったりするんですけど、あ、やっぱここはね、さすが女性限定と歌うだけあるなって感じですね。そしてその横に洗濯機とバスマットが置いてあります。でさらに奥が洗面台スペースですね。これさ、洗面台スペースがめちゃくちゃ広いの笑いました。しかもですよ、どの席にもこのクレンジング、化粧水、乳液、ヘアローション、ハンドソープ、あと水とティッシュと、あとドライヤーがついてるのすごいなと思って。それでも朝とかね、結構そこそこに埋まってる雰囲気だったんですよね。しっかり準備ができるぐらいちゃんとスペースを確保してくれてるんだなっていう印象でした。あとですね、最後にこちらの地下1階がラウンジスペースになってるんですよね。地下1階へはエレベーターもあるんですけど、階段にはこんな感じで美顔器とかの広告がありましたねさすがなんか女性専用って感じですね。で階段降りてすぐに自販機が2台も設置してあって、その隣にポットと電子レンジも置いてありました。こちらも自由に使えます。でこの奥がそのラウンジスペースなんですけど、こんな感じで机と椅子が並んでました。あとテレビもついてましたね。壁には秋葉原の美味しいお店だとか広告がすごい貼ってありました。でやっぱり地下1階の地図も可愛いですね。はい、ということで秋葉原ベイホテル一緒に見ていってもらいました。やっぱり秋葉原ベイホテルにとって女性専用っていうのが一番のポイントだと思うんですよね。確かに宿泊するスペースだからこそ女性限定っていう方が安心できるっていう方もいると思いますし、立地的にも駅から近くて大通りしか通らないで済むし、女性で初めてカプセルホテルを利用するっていう方はすごく安心できるんじゃないかなと思いました。ただ私が今回使ったその素泊まり、本当に一番シンプルな3100円のプランだと、特になんか特別なアメニティとかがつくわけでもないし、設備としてすごくなんか女性専用をご利用したようなエステが受けられるとか大浴場がついてるとかそういうのがあるわけではないので、どうせこの秋葉原ベイホテルに泊まるんだったら特別なプランを申し込んだ方がなんかお得感があるなーって思っちゃいましたそんな感じです。少しでもカプセルホテルの雰囲気が伝わったよっていう方は、グッドボタンやコメントなどで教えてもらえると嬉しいです。このチャンネルでは引き続き旅の Vlog やホテルのレビューを上げていきますので、ぜひチャンネル登録もよろしくお願いします。ではでは、また明日も見てください。